関西経歴証明書。もう一つは警察証明書. So hindi kailangan dito ng police clearance pag nag-apply ka ng trabaho. Nandun nihong iranais ka. Tateba shigoto sagashitemasu. 警察証明書はいらないですか？いらない。どこでも？全部全国どこでもいらない。すごいじゃん。だから安全な国なんだよ。関西経歴証明書はもうどこに使いますか？それだから時々例えば中国危ない、はい、ガバメントが管理してる、マネジメントしてるでしょ。はい、人間をピーポーをガバメントがマネジメント。わかる？例えばビザのこと。まあビザもそうだし、なんて言えばいいかな。日本とかアメリカとか、まあフィリピンもそうだと思うけど、パーソンはフリーじゃん。はい。フリー。もう自由に好きな仕事をしていいし、なんか欲しいもの何でも買ってもいいし、どこに住んでもいいし、自由じゃん。はい。でも例えば中国はガバメントが君はこの仕事、あなたはこの仕事、はい、みたいな感じでマネジメントしてるのよ、ガバメントが。だからフィリピンからどこでもの仕事、これ一番大切です。警察いらないって言ってたよ。フィリピンでもいらない。でも日本の警察証明書はいらない。フィリピンで例えばここにプレジェント、社長がいるでしょ。はい。社長がいて、ここに幹部わかる？はいはい。社長がいて幹部、役員ね。社長がいてこの役員は欲しいって。でも役員より下の普通のここでただ働きます。役員でもないノーマル従業員、ノーマルワーカー。ノーマルワーカーはいらない。いらない。あれは日本ですか？フィリピンもいらないって。で警察の人が言ってた。はいはい。あれ日本のことです。日本はもう何になってもいらない。フィリピン違うだからね。フィリピンの警察証明書だ、そこを取って、仕事を探しているときは、これは大切です。フィリピンの警察証明書。だからめんどくさい、そこ。そうだもんで、日本ではよ。はい。日本では次どこに行くかが決まっていないとこれが出せませんね。Once na hindi ka magsabi ng だから今探していますくださいはできない。はいはい、わかりました。ありがとうございます。言ってたね。